もうゆるるとスタートします、はい、どうぞ。こんばんは拾ってますから大丈夫です。十分に生ちょっと聞こえてるかどうか。あ、聞こえてますよ。生、うん、生アットマーク広島アクティブリンクの11回目、11回目ですが始まりました。伊藤さんです。こんばんは教育放送って言われたくないんでちょっとブロークンでいきたいと思います。映ってるんでしょうか。これ声も大丈夫？別の声出してもいいんじゃない？いや、この大元は出ないですよ。いや、出てる。いや、違う違う、うん、あ、ちょっとご自分の声を出されてもね、あとかじゃなくてね。はい、もう、うん、は拾ってますね。はい、拾ってます。すいませんね、はい、こんばんは先週ちょっと四文字熟語で大ボケを出した伊藤です。よろしくお願いします、ニュージーランドのお話をいろいろとしたいんですが、その前にちょっと昨日ちょっと事件がありまして、うちの母が御年80歳なんですけど、転びまして、一緒に墓参りをしててですね、こんないいことをしててなぜ母が怪我をせないかのかよう分からんんですけど、ちょっと下り坂だったんですね、うんうん、で私が先にちょっと歩いて荷物持って車にこう乗ったら、後ろでなんかうちの母がどうなったんっていう声が聞こえた瞬間に加速をしながら坂を止まらないんですね。でそのままバタンとなってで顎からこう落ちまして、ね、でなんとここのこっち側の骨を折って、ここをひびが入ってというようなことをやりまして、本当に年齢とともに我々もそうなんですけど、足が元来になると、うん、確かに、うん、H さんは口が元来になってるかもしれませんけど私たちは足が元来になると、うん、本当にこう自分では歩けてるつもり、うん、走ってるつもりがそうなってないわけですね、うん、だからもうブレーキも効かない。本当に私はもの見ましたからね。うちの母がこうタタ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 バタッていったのを、斜めの坂だったんですか。すいません、坂って、いやだ、急な坂、ごめんなさい、急な坂、いや急でもないですよ、でもないけど、うん、まあ我々でもちょっとこう坂があったらね、うん、ちょっとこうあれちょっと危ないなと思う時あると思うんですけど、うん、そんなこんな坂じゃないですからね、うん、墓所の坂って割と急なの多いじゃないですか、うんうんうん、で、まあ本当に骨折、ひびが入って、まあ腕も打ってるし、あとは骨は異常はないんですけど、不自由なんでちょっと1週間ほど入院をさせてもらうということで、まあ皆さんも今ご覧になっている方もご自身もしくはご両親もしくは、おじいちゃんおばあちゃんで、とにかく80ぐらいになってですね、の方がいらっしゃったら、まあ自分と同じようにどうしても考えるんですね、うん、なんで早く来んのみたいなところがちょっとどうしても気持ちの中で出てくるんですけども、うん、それはね、とにかくこうやっぱり手を持ってあげる癖をつける方がいいと思います。本当に思わぬところで思わぬ怪我をして、で、まあ私の場合は本当助けられたというか、まあ、本当バタッと行って、うちの母はメガネかけてたんだけど、メガネは割れてないんですね、うん、骨は割れましたけどメガネは割れなかったで、顎の関節、ここのね、ここにこう関節のなんとか突起っていう骨があるんです、うん、それがこっちがポキッと壊れてるんですね、まあそれは分かんないから転んですぐは起こして、まあ、ここから血を出してたから口からもね、うん、すぐにこう押さえて車に積んで、まあ、かかりつけの内科医さんのところ行こうかなと思ったんです。ちょっと遠いから遠いのがあったのと、これで内科医さんはないなと思ったんですね。
うん、あ確かに。でどうすればいいかなって考えた時に、これはもう消防署に行くしかないと思ったんですよ。で救急で開けるんでもらうしかないと。あそこで本当は救急車呼びゃいいんだけど、うん、ちょっとそれは考えなかった。もうとにかく乗せようと思ったら乗せて、うん、走り始めて、で、思いついたのは、うちの父の墓はエアレーンなんです、鯉のね、うん、で鯉を下降りたところで、あっと思ってどこにあったかなと思ったら福島町の消防署が思いついたから、うん、病院があったのに、あそこないんですか。いやいや、それで、うん、まだ最後まで話してくださいね面白い話があるんですから、ここからで、行ったらいないんですよ。消防車はいるんだけど、救急車だけいないんですよ、うん、でそこの人にすいませんって事情を説明したら、すぐもう一人呼んでもらって、その人がすぐうちの母を、まあ、ちょっと応急処置みたいなのしてくれて、うん、すいませんちょっと救急車で運んでもらえませんでしょうかって言ったら、いいですよって言う、ただうちの子今出てるんですぐ呼びますから、よそから呼びますからって言ったら、ほんまにすぐ来ましたね、うん、元町から、うん、元町消防署から音を鳴らしながら、うん、でそこで、まあ、救急の人がまた応急処置をしてくれて、うん、どこの病院に1回連絡を取ってくれるわけですね、うんうん、で決まりましたってどこですかって言ったら、隣の生協病院ですって救急車来て、救急車にストレッチで乗せられて走ったの10メートルそれでそのまま救急へ入れられて、そこでまあやってもらって、ただ良かったのは整形病院は CT もレントゲンも全部あるんで、うんうん、それで撮ったらちょっとこれはどう漏れてるみたいだ、うん、ただあそこには歯科がないんですね、口の中、あ歯科、口腔外科がないんで、で、実はそのあれを紹介状書いてもらって、で昨日はまあ一晩家帰って、うん、まあお粥を作って食べさせて、うん、で今朝一番で日赤紹介してもらったの、日赤で口腔外科行って、うん、で朝一番でレントゲンを取って、うん、たらやっぱ折れてると、うんうん、ただ手術をしたり、うん、こうギブスで固定をすると、うん、跡が動かなくなるので、あ、そうなんですか。だからもう何もしないと。ただ要するにそのまま、うん、そのまま、あんまり動かさないようにして2週間過ごした方がいいと。うん、ただ私もね、ちょっとずーっとついておくわけに関し、うんうん、で手を打ってるもんですからね、こう左手で昨日夜スプーンを持ってこうお粥を食べてるんですよ、本人はね。やっぱり右利きの人は左手で持つとですね、こうどこに行ってるか分かんないですね。でここが痛いしね、ちょっとこう切ってたから、でこうやって鼻にこうつそんなことはないですよ鼻には突っ込まないけど、こう穴のところにこうね行ってこぼれ、なんかこうドゥーみたいな感じでこぼれちゃうから、でまあ今日お医者さんに見てもらって、まあやっぱ折れてますという話で、じゃあ先生申し訳ないですけど1週間ほど入院させてもらえませんか、うん、まあそれがいいでしょうねということで、うん、今日から入院をしておりましてですね、うんうん、本当にまあ入院をしてくれたから僕も良かったんですけど、うん、本当にまあこういう予期せぬことが起きるんで、うん、お年寄りがこう周りにいらっしゃる方はくれぐれも常に手を持ってあげる、腕を持ってあげる。ああ、ね、なるほどね。で、間違っても持っといて自分が先にこけんようにしてください、うん、いや、私こけそう私、平坦なところでもこけますから ね、最近。そうそう、なんで足がもつれるんかなって。だそれは、だからね、自分が年だって自分で言うようなもんですからね、本当に、うん、いや、段差がね、頭で瞬時に判断できなくなってるね、足の上げ具合、上げ具合でね、うん、こう引っかかってバタッといってしまうってことあるんで、それとこの筋肉ね、うん、この筋肉を鍛えるのは一番いいのは自転車なんですよね、うん、自転車でやるこの中の筋肉を鍛えないといけないので、森光子さんみたいにスクワットはどうなんですか。もちろんいいですよ。いや私ね、森光子さんスクワット始めたのが70過ぎてからって、
いや、まさかそれで、じゃあ私も70歳になったとちょっと思ってるでしょ。ダメですよそれ。いや、70過ぎてから始めても、うん、あの効果があるんだったら、うん、まあ今から始めてもね、うん、かなと思って。いや、あの運動して効果がないことはないです、うん、いくつから始める絶対あるんです。ただし継続をしないとダメです。そう、ね、例えば1週間やってもう1週間やったけ大丈夫じゃん、そうないから私もしたことがいや、でもね、だって70いくつからそのスクワットして、うん、でその舞台ででんぐり返しをする90何歳ってどう？いや89歳。あの多分ね、今お二人がね、でんぐり返ししたら下手したら首の骨折れます。もう怖い。もう折れません。ね、折りますよ本当に。だから絶対無茶はせんこと。それと同時に、まあ歩くだけでもいいからね。僕は人のことは言えないですよ。人のことは言えないけど、今人に言いながら自分も自分に言い聞かせてますからね。あの今日一体何の話なんですか。いやいやいや、あのニュージーランドの話ですよ。骨折の予防法。予防法。今日はちょっと健康の話をね。骨粗鬆症に。女性の方はね。うん、あ、それは女性はなってるでしょ。でも80になってる。ねえ、だからポクッと、うん、だから普通だったら俺なのにポクッと。いやいやいや、あれはもう多分僕らがやった方がもっといってるかもしれない。というのが、うちの母は入れ歯なんで、上がね。あ、だからまあ、うん、まあそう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 。で、もう一つの骨を折ったけど、これを何もしなくていいっていうのは、うん、歯が全部揃ってる人は噛み合わせがね、うん、狂うから、うん、なんかしなきゃいけない、手術する前になるんですよ。ただうちの母の場合上が何もないから、うん、入れ歯の場合はまあ変な話何ミリかの誤差はいくらでも入れ歯で修正できるから、うん、別にここをあの下手にいじらん方がええと、うん、いうことで今日はまあお医者さんから説明を受けたんですけど、うん、まあ本当なかなかねあのお医者さんも良かったし、うん、あの病院も良かったし、うん、まあ巡り合わせとしては良かった。ただ私は本当に、まあ、あの時にね、やっぱりなんでこううちの母の手を持ってやってなかったかなっていうのが、これはまあめちゃくちゃ後悔ですね、本当にね。いや、私今度から母の手を持とう、うん、っていうか私が持たれとね。そうそう、母の手を持とうと思ったら、そうそうそう、あの周りから見たらなんで母の手を持たないの。そうそうそう、まあ往々にしてそういうことが多いと思いますけどね。まあ、顎に来たんですね。鼻とかだったらね、目とかだったら、まあ、ただもう一つ良かったのは、眼鏡かけとったら眼鏡は無傷なんですね。眼鏡、うん、が割れとったらこう切ったりしたら、もうそれこそ目でも刺しとったら大事でしたけど ね、うん、でも何が起こるか分かりませんよ ね。そうそう、だから本当に、ね、気をつけないといけないでしょ、うんうん、もうでもあの80ぐらい過ぎたらなんか石臼してからね、肋骨が折れたりね。 ありますよ、そうそうそう、その人はね、うん、なんかあのくしゃみして肋骨折ったんじゃないですか。いやいや、あ、違うか。私はあの走ってアキレス腱を切れた結果で、あのアキレス腱を切られましてですね、私があの学校に行って、あの もう片方の足のアキレス腱も切れへんのに言ったら、あの他の先生たちみんな受けてですね、みんな賛同していただいたんですけど、やっぱりそれぐらいこうじっとしとけいうのにじっとしとかないとですから。そう、切ったん言うたらもうね、なんかはめてから歩けちゃったですよね、うん、まあ身の程知らずというかね、うん、でもみんなからね怒られましたっていうのは、あの今頃あのアキレス腱切っても、うん、なかなかいい道具があって、ね、で一周、あ、でも後からよくよく聞いたら、うん、私本当にね、あの自分のことが外から見えてないのであれなんですけど、お医者、自分のこと外からじゃないですよ、中から見えてないですよ勘違いしてください。いやいや、でも外からね、客観的に見たかもしれない。いや、それでね、そのお医者さん、うん、要するに平さんはね、その、うん、道具をはめるのも本当は早かったって、うん、後でお医者さんが言うから、うん、じゃあ先生言ってくれればよかったのにって言ったら、うん、言って聞きますかって言われてえ、ちょっと待ってと思って、うん、私そういう人なのかな、うん、でも昔は自分のことをアキレス腱切るって言ったら大変なことだ、気づくって自分のことを知るっていうのは、これはまあね、あの人間にとって一番大切なことでいや本当ですよ、いや本当ですよ、自分を知るっていうのはね。そう、だから自分のことは常に美化してしか見ないけどねそうでしょ、
治してないよ私美化なんかしてないよ伊藤さん美化しとる自分のこと。いや私は今も自分を、うん、自分のことを知ろう知ろうと努力してますから。私も知ろう知ろうと努力してますから、うん、いやしてるふりをしてる知っとるねえ、ねえ、まあ、私は嫌をなく知らされてますけどねあのしいや知らされてるのにあの言っていいですか気づいてないと知らされてるのと気づいてないというのはまたあのこう相反することなんですね。そうね、うん、知らされてると自分で思いながら、うん、そこで気づかずにでもねってこう思ってるところがねちょっとあの、うん、猫の着物の尻尾がものすごく気になるんですよこれねひまちゃんってね広島のブログでねのあのあちょっとひまちゃん、はいはい、ひまちゃんがねくれたんですよ。ひまちゃんって誰？あの広島ブログにいらっしゃるんですけど、ね、ちょっとねあの体がね ご不自由なんですけどね。ひまちゃんの手作り違いますよ。なんかねプレゼントしてください。かわいい。かわいいでしょこれね、うん、尻尾がここにねあの太陽電池なんですかね。ソーラーで、ね、尻尾が5本です。えそれソーラーなんですか。ソーラーなんです。へえ。そまさかソーラン節を出ましたね。はいすみません。じゃあそろそろ本題に入りましょうかね、はい、そうですね。椎名木先生もねいらっしゃるし、うん、そうですよね。いよいよニュージーランドへ。そうですね。あのニュージーランドであの2月に、19日からフラワーフェスティバル。2月の19日から、うん、はい。ちょっとフェスティバル18日がオープニングセレモニー。セレモニーはーはーはー。19日がからスタート。あニュージーランドのフラワーフェスティバル。オークランド市のです。全島。クライストチャーチ。あ、クライスト。オークランドはあれですね。私の友人が行ってるところですね。あ、クライストチャーチです。友人？みたいな。兄弟が。兄弟？親友が、うん。見てないと思って。もうか時差が今いくらあるんですかね。4時間ですね。あ、じゃあもう見てないですね。あ、とく寝てますね。あ、4時間なんです。ニュージーランドもフラワーフェスティバルでいいんですか。フェスティバルオブフラワーです。あ、はい。全島挙げてんの。いいクラッシュチャーチだけです。チャーチだけ何遍も聞いとかそうですね。ニュージーランド広ござんすから、うんうん、なんか喋ろうもだったら大概なんかこうちょっと調べてこようとか言われるなんか今日はあれですね、あのちょっとこう老人クラブのような会話本当や多分あのクラブみたいないや私仲間に入らんニュージーランドこれ聞いてる人楽しいんですかこんな会話で。本当に楽しくない。ニュージーランドの話をどうぞどうぞ、うん、フラワーフェスティバルが来年の2月の19日からですね。これはもう毎年あるんですよ、ね、はい。で内容が前言いましたね確かね、うんうんうん、だからそれにもう一回言っちゃったよ、はい、からもう一回、うん、はい。なんかしつこいとこうパチッとこう切られませんか、ね、そんなことない。みんな新鮮に聞きます、うん、内容的には、うん、一番大きなイベントは町の真ん中の、うん、大聖堂という大教会があるんです、うん、そこの中に花の絨毯というのが敷かれる、うん、花の絨毯、うん、花の絨毯、ね、それはもちろんあの花の塔と同じようにこう意味がある花の絨毯が敷かれて、うんうん、それからテーマがあるんですか。毎年テーマがあります。それはテーマを、うん、あの花の塔と一緒で応募して、はい、こういうあの花を使ってこう色にしてこうやってやると、うん、これはどういう意味があるというのを、うん、コンテストコンテストにして、それからそれが一つ、もう一つは大きなイベントとしては、うん、花庭のガーデニングのコンテスト、うん、これはこれも応募をして、うん、1位優勝すると選ばれると1年間観光ルートに入ります、うん、ということは1年間、庭をきれいにしとかないといけないと、うん、これは大変な労力と大変なお金が、うん、何のお金ですか今。エアコンかもしれない。でも今ドアが開いたような音がしましたよ。キュッてね。中山さん、あ、いらっしゃいませ。誰か来たのかなってこと。あら。
いらっしゃいませちょっとなんかすごい気持ち悪いんですけど今出てて目いやでもね今ね私本当に僕も今誰か今誰か入ってきちゃったと思って、うん、なんかそうなのいや来ちゃったんじゃないですか誰かおいでになったのかも連れてきちゃったんじゃないですか、うん、まあ僕たちあと先に帰りますだから私なんか誰か僕大嫌いなんですこういうのがやめてくださいもうこれ以上に僕はもうこれで本当にトイレも行けなくなりますから感じる感じる人感じるっていうかもう今もう背筋が続々ですから今あそうなこの段階で敏感な人です敏感じゃないですただの怖がりですあ、まあ、じゃあクラシトチャーチの話に戻りましょうあクラシトチャーチ、はい、クラシトチャーチでもお化けの話あので1年間ずっとそのね、うん、コンテストに優勝すると観光ルートに入るから春夏秋冬あるわけですからその間ずっとこう、うん、庭をきれいにしておかないと本当にみんな出に来ますからね、うん、これは本当にお金もかかるし時間もかかるし、うん、大変なことなんですけど、うん、でそれがまあメインイベントが2つあってその他にその花に関する世界中からいろんなパフォーマーが来てパフォーマンスもするしその中に今回篠木先生も行っていただくと、うん、それから、一応篠木先生が展示をする場所っていうのはアートセンターっていうところで、まあ、多分ほぼ決まりなんですけどアートセンターっていうのはあの昔のカンタベリー大学の校舎だったところ町のど真ん中ですけどそこは今アートセンターといって芸術の関係の中心になってそこの一部屋どう5メーター7メーターの部屋だって聞いたんですけど結構広いですね5メーター7メーターこれぐらいいや7メーターじゃあこれぐらいかしらこれぐらいかな、うん、このお店ぐらいかな、うん、部屋をで展示をするということで、であのあとパフォーマンス、実際にこう字を書いてもらうのは、ヴィクトリア公園という公園があるんですけどそこで生け花をやるんで、その生け花の近くで書を書いてもらおうかという話を今してますけどねすごい、うんまあそういったことで、あとはもう一つは、花のがテーマなんで、うん、当然花を、花ということを先生にも字を書いていただきたいと思っているし、ああ、ね、フラワーフェスティバルだね、うんうん、あとまあ先生がね、あの絵の具で色付きの、ねうんはい、書を書かれるんでね、はいまあ、そこら辺もちょっと楽しみにはしてるんですけど、ね、まあそれはまた今から先生が考えられることで、うん、まあ一応展示の方は、うん当初は学と学って言っておられたんだけど、やっぱり、うん、あの持ってって持って帰るためにも、うん、あの掛け軸あ軸の方がね軸でやると、はい、で、あと現地では売ってもいいそうなんで、はい、もう欲しい人がいればあの一応売れるようなことにはしようと思ってるんですけど、うん、ニュージーランドでその日本の書っていうのはどんな感じなんですか？認識されてるんですか？いや、例えばすごく興味がある人が少なからずいらっしゃるような、うん、生け花なんかも知らないんだけど、あんまりその書道というものが表にはないんだけど、まあ、見たら喜びますよね。だから、うん、今短期で研修で連れてっている子なんかは大概その小学校訪問で書道を書かせるんですよ。というのがその書道を書かせるというか、みんな書道はそんなにね、いつもやってるわけじゃないけど、墨と筆を使って、例えば名前をね、アレックス、当て字をつける感じで、あうん、ジョンならジョン、アレックスならアレックスっていうような、それを漢字で書いて、これがあなたの名前を漢字したらこうだよってやると、これはものすごい喜ぶんですね。ああ、なるほどね。だってあの、T シャツなんかに、まあ私たちも多分反対から見たら同じことしてるのかもしれないけど、え、この漢字を背負ってるのっていうような感じを、ね、だって日本でみんな着てる T シャツの英語なんてあんなよくこんなことを書いてるの着てるなと僕はよく思うことやっぱそういう感じなんですね。ありますよ、うん、ね。だから去年私の友人の教員をしてるのが、やっぱり研修の時に引率で行ったんですけど、で彼もそれを考えて、墨汁を手荷物の中で取ったら没収されましたね。今液体とかクリームダメでしょ。彼は何を考えたか向こう行ったら
スーパー行って醤油買ってきて、醤油で帰ってくる。ちょっと臭かったですよ。臭いよね、それ。醤油薄くない？茶色くて。あ、まあ、向こうの人、だからよくね、子供たちに、向こう行ったら日本食作ってあげなさいよって言ってね、うん、え、何がいいんですかねって言うから、まあ、カレーとか肉じゃがとかがいいんじゃないって言ったら、うん、え、肉じゃができんもんって言うから、うん、ええんよ、本当の味知らんのだけって言ったら違う。書道も一緒でね、本当の墨の色知らんわけでしょ。あ、そうだ、そうだ、多少ちょっとこう茶色っぽくてもね、うん、へえ、面白い。書道の本当の味知らんわけですからね。まあでも逆から言うと私たちもきっとそうでしょうね、うん、それはアレンジしてね、日本人に合うような、うん、あの書道の筆で、ね、アルファベットでこう書くとかフランスそういうのはない。いやいや、シヌク先生知ってるんだ。いや、シヌク先生は書いておられるんですよ。あ、じゃあいいかも、うん、書いておられる。あの、ニュージーランドというのを漢字と英語で書いてますね、今もう書いておられますね。見ましたけどね、うん、まあ、自在な方ですかね、そうすごいですよね、楽しみ、楽しみ、でもなんかどうですか、一緒に来られたら。いや、もうね、本当ね、ね、もう行きたいのはやばいまですけど、2月でしょ。2月といえば、もう本当に2月に休みを取ったら何されるかわからない。でも、もういいんじゃないですか。いや、私はほら、あの、深くは言いませんけど、二足のわらじを履いてまして、もう片方の方が大変なことになります。二足じゃないですよ、三足も四足も履いてますからね。これがやっぱり自分のことが分かってない人の発言なんですよね。二足のこと、二足のあれじゃないな、やっぱり四足は履いとるな。四足履いとったら知らんかった、ムカデじゃんとか言って。四足じゃムカデじゃないね。四足ってカバちょっと似てるかもとか。じゃあもう私、あれ、ピンクの汗をかかないけど。ピンクの汗って可愛いですよね。カバ可愛い。ピンクの汗は本当に。そうよ。ピンクの汗なんですよ。カバ。カバ？そう。ピンクの汗。そうです。それただ血流しとるんじゃないですか。いや、有名なんですよ。カバの汗はピンクの汗って。カバは知性があるし。そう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 。あ、本当に。そうなんですよ。お二人どんな汗かくんですか。玉のような汗。いや、ほとんど冷や汗ですけど。私、たまんないよね。たまんないよね。いや、もう私、ほとんど冷や汗。油汗。ガマかいって。もう、綱渡りの汗が。伊藤さんはどんな汗？私はもう、透明な、透明純粋な汗です。岩盤浴したとき。すごい汗かきなんですよ、本当に。でも、ニュージーランドって温泉もあるじゃないですか。ありますよ。その代わり水着なんですよね。水着です。あ、でもね、一つは日本人がやってる温泉があって、そこは普通の日本と同じような温泉もありますよ。その向こうのニュージーランドの人って日本人みたいにその裸同士で入るのっていうのはどうなんですか？ないです。ないから、うん、そういう習慣もないし、だからそれはもうしませんよ、そのこと。うん、ああ。でも日本の結構日本人がたくさんいて。いやいや、っていうか、日本人もじゃあ、OK ショップだっけ？OK ショップも、まあ他にも日本人はいますけど、うん、ただ日本人がその温泉で裸で入ってるってことはまずありえないし、うん、それも絶対捕まりますからね、間違いなく、うんうん。まあでも温泉ってもちょっとぬるい温泉なんでね、うんうん、に比べると、うん。夏だったらでも大丈夫か。私も厚付きだから多分ダメだと思う。いや、冬でも大丈夫、みんな冬行ってますよ。大丈夫大丈夫、ぬるめって言ったらちょっと寒そうじゃん。私ね、暑いのでないとダメです。え、暑いお湯じゃないとダメです。いや、そんな顔して僕に別に僕はお温泉やってるわけじゃないんで、僕温泉に招待するとも言ってないんですけどね。で、ニュージーランドでモーテルっていうのは別荘みたいなところなんですか？いやいや、モーテルっていうのは、うん、要するにアメリカ映画なんかにも出てくるような、まあ、例えば2階建てとかね、うんうんうん、のモーテルなんですけど、部屋がだから綺麗なんですよ、本当に、うん、アメリカのね、でモーテルが映ってる映画っていうとみんなちょっと古い映画なんで、うん、なんかちょっとこうキッチン宿みたいな、キッチン宿っていうか、うん、ベッドがちょっと湿っぽいような感じの、なんか雰囲気的にですよ、はい、っていうふうに見えるんだけど、うん、ホテルよりもまずいいんですよ、モーテルの方が。
あのホテルとモーテルの違いが分かる。ホテルってのは要するにあの例えば全日空ホテルとかいう、こういわゆる建物、あれがあって、モーテルっていうのはカウンターじゃなくて、まあ、だいたい2階建てで、うん、こう長屋のようなことずっとあって、前にあのあ車がつけられて、車が止められるようになっとってっていうで、自分で何でもしないといけないんですよね。だから1個ずつの部屋が、うん、ただ2人ずつから、シーツは全部普通のホテルとして変えてくれますよ。で長屋みたいな感じで中に入った全部ついてるんですか。だから自炊しないといけない。部屋の大きさはもちろんいろいろあるんですよ、うんうん、シングルの部屋もあれば、うん、今度来年の頭にあの向こうへ長期で行く子供たちの保護者の方が、うん、一家族、家族、家族と来られることがあります、うん、お父さんとお母さんと弟2人、うん、でこの間のお姉ちゃんが行くんですけどね、1年間ね、うん、で4人が来て、今用意 してる部屋は多分5人から6人泊まれる部屋、うん、部屋が部屋が、だからここは2階建て、2階建てな、2階建てって部屋が2階建てですよ、うん、だから階段が、2階付きってことですね、メゾネットっていうんですね、みたいな形ですね、うん、で入ったら最初に入ったらキッチンがあって、でそこにリビングがあって、それでベッドルームが1個あって、で階段上がると、あそこにもう一つバスルーム全部あるんだけど、で2階に上がったらトイレとまたベッドルームが2つある。だからお家みたいな感じ、お家みたいな感じで、ね、あのホテルと違うのは自分で、要するに自炊ですか。自炊も、要するにそれね、自炊しなきゃいけないと思うから、それは間違いで、うん、自炊もできる。鍋とかも置いてあるわけですよね。まあ、構わないんですけど、トースターとかこういう全部あります。ただあの自炊をしないんだったら外食ですよね。外食は、うん。ホテルのようにそのホテルの中でとかっていうことはない。だからホテルの中で食べるとなると、だって。結局もう制約されるし、うん、高いしってなんでしょ、うん、だからホテル泊まってても外で食べるわけだから、まあ、一緒ですよ結局、うん、ただ、うん、あの僕たちは基本的に保護者の方はみんなモーテルしてもらうのは我々を迎えに行くでしょ、うん、そしたら車がずっと入れないとね、うん、めんどくさいんですよはっきり言った、うん、ホテルだったら駐車場入れてそこからまたあのね、うんうん、ロビー でお話ししてまた駐車場まで一緒に行ってみたいな感じの、うん、モーテルだったらパーンとつけて部屋に行ってコンコンって言ってね、おはようございますって部屋でちょっと話をして、うん、おじゃ行きましょうかってできるから、それはもうモーテルじゃない。じゃあそのモーテルっていうのは、あのニュージーランドの人は頻繁に利用されてるっていうことですよね。だから観光客とか一般の人とか、うん、広島なんかないじゃないですか、あんまり。もうモーテルで言うと昔はいかがわしい雰囲気の、今でもいかがわしいイメージがあります。いかがわしいですよ。いや今モーテルって言い方しないでしょ、日本だよね。え、今なんて言うんですか。知らない。まあそれはともかく昔はそうだったじゃないですか、うん、だけどだからニュージーランドのモーテルっていうのはそうじゃないいうのをもうちょっとアピールしておかないと、モーテルに泊まると、とか。ただ結局まあそのアピールするって言っても、うんうん、ニュージーランドの政府かとか、いやいや、あのっていうかニュージーランドだけじゃないんで、これは要するに日本人がそういうあのいわゆる観念があるんですよ。その要するにモーテルだとかホテルだとか旅館だとかっていうことに対してのなんかそう固定概念を持ってるのはこれ日本人だけですよ、うんうんうん、だから特に西洋の人っていうのはあのそういうこだわりはもう全くないし、その要するにいわゆる今おっしゃったよね、ラブホテルみたいなものが基本的にないわけですから、海外の場合は、うん、あラブホテルっていうものはないわけでしょ。知らんのですよ、行ったことない。いや、ないんですよ、海外には。え、じゃあなんで日本だけこんなにたくさんあるんですか。私が分からん。ラブホテル研究員じゃないんだよ。いやいや、海外にない。なんか日本って例えばね、広島なんかでも結構たくさんあるじゃないですか。そう、川のそば。だからその、なんですかね、やっぱりこう隠れてっていう文化なのか、あその要するにあの、まあ、向こうで昔で言えば赤線とかね、うん、いうのは
特別な地域なわけでしょ、うん、そこまあもちろんその北欧とかってありますよ、それはね、うん、あるんだけど、その基本的に普通はそれはまあ、変な話、商売としてる女性のところに行くのが赤線ですよね、うんうん、これがベースでしょ、うん、でも日本のラブホテルっていうのは恋人同士で行くのもわざわざラブホテル行くわけじゃないですか、別に普通のホテル行きゃいいのに。そうですよね。なんでラブホテルを行ったら、なんかそれもなんかこう後ろ見ながら行くとかね、うんうん、周りをこうで気にしながら行くとかって言ったら、うんうん、普通のホテル普通に行けばね、うん、別になんてことはないのに、なんかそこら辺がちょっとこう、それは観念だと思いますよ。からんですよね。私平和公園の近くにね、うん、私ね本当笑い話のようなんだけど、最初広島に来た時に全部同じホテルだと思ってたんですよ、うんうん、それでいろんなホテルが多いよねって言ったら人に笑われて、うん、でよく見てたら平和公園の近くにそのたくさんあるじゃないですか、うん、だからなんで平和公園の近くにこんなにあるのかなと思って、それはちょっと逆に言えばその市とかね行政の方がもうちょっと言えばいいのにと僕も思ってますけどね、あれは、うん、なんで言わんのだろうと思うけどね、うん、ちょっとおかしいですね。だって私だから平和公園の近くにねあるホテルって言ったら、ね、なんかそんな感じがしなかったので、うん、えらく多いよねって言ったら、僕たちが高校生の頃ってのは平和公園の周り行ったら世界一周できるって言ってましたもんね。何それ、ワシントンがあるし、イタリア、ベニスがあるし、スイスだったりね、うん、あ、それだからホテルの名前ってこと、名前が世界一周できるよのってから、高校の時代、高校の方でみんなが言ってましたよ、僕たちの頃は。だから私最初まあそれで笑われたのですごいインパクトが強くて、うん、で後でこの不思議にね、なんでね、なんか平和公園の周りにとかで違和感があるなと思って、じゃあだからまあそれは観念だよ、だから日本人の観念なんですよ。だからそれを確かにモーテルって言い方してましたもんね、昔は。だからモーテルっていうのはモーターハウスなんですよ、モーターロッジなんですね、要するに、あ、要するに車がつけられる、うん、のプチホテルみたいな感じ。だから確かにそのラブホテルとみんな車で行くからね、うん、だからモーテルっていう言い方をしたんでしょうけど、だけど海外ではだから、うん、まあだからね、向こう行かれたら分かるんですけど、うん、家族とかもう普通ですよ、普通に泊まるところ、うん、だから例えば高校生なんかがその交流試合とかするじゃん、練習試合とかする、で例えばオークランドから、まあ、オークランドはもう来んけど、南島の中で例えばダニーデンからクライスチャーチへ来たら一泊どうしてもしないといけないから、うんうんうん、その子供たちがどこへ泊まるかやったらホテルじゃなくてやっぱモーテルまあ、便利ではありますよね、うん、車が真ん前につけられる、ね、でニュージーランド治安もいいからそんなにあれじゃないですよね、普通のところだったらモーテルだからホテルっていうのはなんかやっぱり治安がいいとかいうイメージがあるじゃないですか、あ、まあ、セキュリティがちゃんとしてるっていうような、ね、そうそうセキュリティが、本当はそうじゃないんですけどね、そういうイメージが、ね、イメージでね、うんうんうん、ガードマンが広島じゃない日本の、ね、ホテルに必ずおるかとおらんでしょ、うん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 、確かにベルがいるだけなんで、うん、全然セキュリティなんか良くないですよ、うん、日本のホテルって、うん、伊藤さんはほらヨーロッパにもものすごくたくさん、ヨーロッパなんかも同じですか、その形式的に。いや、ヨーロッパの場合にはもちろんモーテルありますけど、やっぱホテルが多いですね、ホテルやっぱり文化の違いなのかしら、まあ、どう言ったらいいんですかね、まあ、文化の違いというか、モーテルが多いっていうのは新しい国だから多いわけでしょ、車で、ね、だからアメリカもそうそう、だから要するに古いヨーロッパはもともともう街づくりができてるわけですね、建物もできてるわけでしょ、もう車がない時代からの もう区画がね、だからその建物をじゃあモーテルとして使えるか言ったら全部は使えない、うん、ただ要するにヨーロッパ行ってみんなが最初にびっくりするのは多分中庭ですよね、うん、いわゆるパティオっていうね、パティオの文化ね、はい、要するに表から見たらどこにここが車なんか止めとるんやったら、要するに中がこう炉の字型になっとって中が駐車場になっとったりね、その地下が駐車場になったりするでしょ、うん、それはこれもやっぱり文化の違いですよね、もともとのね、まあ、そういういろんな文化の違いを見るのは面白いと思いますよ。
ニュージーランドはね、新しい国だからね。新しいニュージーランドは本当はね、歴史150年しかないわけだから。あ、150年？そうそう、本当の本当の歴史としては150年ぐらいしかないです。だその前の先住民はいたとしても、でも実際文化として考えたらやっぱり150年。先住民はかなり新しいですね。あの文字とかにも元ってなかったんですか？いや、ありますよ。先住民の文字も、じゃあもう文化もちゃんとあった？あ、もちろん。あのだから近代国家というか、なんか白人が引っ越してきて、そういう新しい文化が入ってきたのは150年ですけど、だからまあ、あのそれ以前のね、文化というのはもちろん先、あの、マオリ族の人たちもね、やっぱりあれですね、なんか外から日本を見ると全然ね、そのイメージが、ね、それね、やっぱりね、あの、僕なんかもその留学のね、仕事をさせてもらって、やっぱりね、あの日本人には特にもっともっとこう視野を広げてもらいたいというかね、あの、あまりにもちょっと狭すぎる本当に思い込みが結構激しいかもしれない、あの、ね、これ言ってないかもしれない、私のもあるあの中国人の先生がね、あの日本の常識、世界の非常識ものすごくたくさんありますよって言われて、そうだよなと、自分たちは常識だと思ってるけど、考えたらそれものすごいたくさん非常識が世界から見たらあるんじゃないかなというのはね、これも一つの、まあ、思い込みですけど、だからそういうのがあるんじゃないかなと本当に思い始めて、ただやっぱりちょっとうかつに発言もね、あんまりわわわできんなというのもあるし、まあそれよりも何よりももっとみんなが世界を知らないといけない、もうそのニュージーランドということじゃなくて、日本以外の国、だから、でも日本人はすごい外に向け目を向けるけど、いや向かってない、いや向かってない、ヨーロッパの中の方はもう全部こんな感じって言ってる、いやもう逆です、全く逆です、だからそれ、その考え自体がもう間違ってる。あ、そうなんだ。日本人ほどね、中向きな人種は本当にいないと思うんですよ。まあ、私たちは外を知らないので、なかなかその中向きっていうニュアンスがちょっと分かりにくいんだけど、例えばあの私たちにとっての外国の西洋、例えば西洋の方々はどんなふうに外向きなんですかね、ヨーロッパに。要するに心がオープンなんですよ。あ、分かります。心がオープンだから、要するにそこにはいろんな要素があるんですよ。いろんな要素が、例えば宗教もあるし、文化もあるし、いろんな要素がこう絡み合ってオープンになってる。例えばヨーロッパ行ったら、要するに海の隔てじゃなくて、みんな国境で陸続きだから、みんな行き来するわけでしょ。で、まあ、今ヨーロッパなんか EU になって、要するに通貨まで同じ通貨を使ってるわけじゃないですか。そしたらそれはまあオープンだからできることであって、わしはこれしかせんでとかね、わしは日本円なんじゃけえ、あんたはウォンじゃろうかみたいな、こういうような考え方じゃないからね。やっぱりそれオープンだから、だから人を受け入れることもできる。だけど日本っていうのはこうなってるから、自分たちもこう文化を出す時もこうなんかもったいぶって出してるわけですね、こうなんそうなんだ、そうなんだ、もったいぶって出してるし、外の文化をあんまり入れようとしない。なんか入れるときには、なんかこう、どう言ったんですかね、なんか理由がないとね、こう受け入れない、とか、もっとこう海外の人たちと交流するのに自由にすればいいのに、この前のアジア大会じゃないけどね、一貫一国運動とか言って、わざわざそういう文言まで作って別に普通に来る人は思わずいろいろ普通に交流してればいいのに、なんか名目を作らないとみんななんかできないみたいな、留学生と集う会とかってなんか そんな関係ないじゃんみたいな、普段から交わっとけばいいじゃんみたいな、でも交わりにくいじゃない。いや、だからそれは苦手意識があるだったんですよ。だけど今まあちょうどNHK で坂の上の雲とかやっててね、明治維新の時代でも、あの時代ってなんか何でもかんでもブワーッと、あれでも受け入れてるのとちょっと違うかもしれないね。違う、ね、やっぱりね、受け入れてるのとちょっと違うかもしれない。もう一つはね、やっぱりね、一番よくわかる例はね、言葉ですよ。
言葉は。英語なら英語、フランス語ならフランス語、ドイツ語、中国語って他の海外の言葉あるじゃないですか、それに対してみんなが日本人は一様に全部苦手意識あるんですよ。わかります、ね、簡単に英語なんかって言う人いますか？知らん。中国語は楽々おらんでしょ、そうです、ね、だから要するにみんな苦手意識あるけど、ということはもうそこでね、シャッターを下ろしてます、一回。あー、なるほど ね。もう、言葉わからんけいて、ちょっとあっちの人と話してみて、言葉わからんのどうやって話すよって、もうこういう会話で終わっちゃう。で、それでそういう言葉になったら、次の言葉はもう会話にならないでしょ、ね、例えば、新谷さん、あそこにあるアメリカ人たちと交流すりゃええじゃんって、いやでも私言葉わからんもんって言ったら、もうそこで話終わりなんですよ。確かに終わりなんです。もうそれ以上突っ込み、じゃあ英語勉強せえね、いやできんもんな、できんもんみたいな話で、どうやったらもネガティブな話しかないんですよ、もうそこ。前向きな話が全然ないんですよ、でしょ。だからそうね。だから海外の人との交流ができないんですよ。で、若い人はそうでもないかもしれない。私らの年代がそうなんです。若い人たちも一緒です。同じなんだ。一緒一緒。そうですね、若い子も結構ね、乗り越えようとしない。できんできんって言ったらもう そこで終わるから、要するにもう言い訳みたいな感じで、あできんもん言って、私ようしゃべらんけとかね、僕は英語なんかできませんよ、でもそこでそう言ったらもうそこで話が終わっちゃうから、そこから先はじゃあ文化の交流もクソもないわけですよ、でしょ。だからもっともっとね、今僕がその海外の例えば短期で行こうが長期で行こうが、子供たちに何を言うか言ったら、例えばみんなの前に今ここにですよ、アメリカ人が入ってきて、3人で何しょうるんって、ね、わしコーヒー会に来たんだけど、あれどれがええんとか言って、もし言ったらびっくりするでしょ、アメリカ人みたいなの入ってきて。いやいや、ちょっと話、びっくりする。どうすりゃねん、僕なんですよ。びっくりする。だけどまあ現実的に、うんうん、現実的に本当に例えば86の時にね、何かをやったとして、外人が来てみんなが日本語喋ったらどうします？びっくりするでしょ、ありえんでしょ、そのこと、だそのこと期待もしてないし考えてもないわけでしょ、だったらもしその人たちがすみませんって来たら何ですかって、ここから平和公園どうやって行ったらいいんですかって言ったら、地図を書いてあげるか、行き方を書いてあげて、それを丁寧に教えてあげるじゃないですか、だありがとうございましたって言ったら、ね、向こうありがとうございましたって言ってるのに、You are welcome とかってまたわけのわからない方を言ってね、やるじゃないですか。だから子どもたちに何を言うかって、それの逆だよって言ってるわけ、でもあなたたちが行って向こうでニュージーランド人がベラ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 あなたたちが英語喋るなんて誰も思ってないわけ、ね、どうせ英語は喋れるんだろうなと思ってるんだから期待通りの行動をしてくださいよって僕は言ってる。そうしたら恥ずかしくも何もないわけ、向こうは期待してないわけ、いい英語を喋る、期待通りにするってことは綺麗な英語とか上手な英語とか発音のいい英語とか誰も喋らないというのは期待通りだ。だとそれを頭の中に入れて行動すればいいわけでしょ、そうすると恥ずかしくも何もないじゃないですか、だから日本人がみんなそうなってくれると、もっとこう外の文化とか触れ合いやすくなる、だから特に広島の場合、今の86だけじゃなくて日々外人すごいですよ、広島今。そうですね。宮島線はほんとたくさん乗ってますよ。すごい。私だって東京から来た友人が、広島ってすごい外国の人が多いねって言うから、いや東京でも多いでしょって言ったら、いや東京より多いって言いました。多分ね、人口の密度のあれから言うと、広島今多分この 2,3 年ですよ、増えたのは。宮島がなんか、まあ、世界遺産のあれでなんかランクが良かったから、すごい宮島にね、そうそう、電車にもたくさん乗ってらっしゃる。だから要するになってるんだから、逆にその人たちを普通に受け入れる
あの要するに土壌っていうのを我々は作んないといけないと、英語が喋れるとか、英語だけじゃない、来てるのはフランス人も来てればドイツ人も来てるわけですよね。そしたら別に英語だけが外国語じゃないわけでしょ。そしたら別にあの日本語で言ってあげてもいいんですよ、うん、じゃあ向こうは日本語で言ってほしいかもしれないでしょ。あ、確かにね、せっかく中町に来てるタイの人とか、うんうん、オランダの人、うん、全然喋れないんだけど、うん、帰るからにはちゃんとおしゃべりになる、うん、だからなぜ彼らが日本語の上達がうまいかっていうと、恥ずかしいという気持ちがないからさ、どうせできんのじゃけって最初から、うん、まあ広島弁では言いませんよどうせできんのじゃけとは言わんけど、だけどやっぱりだからそこら辺をまずみんながこう分かってもらうと、僕は文化の交流っていうのもっと見やすくなると思う ね。私ね、前からねすごく不思議に思ってたのは、日本人で何年も英語教育を受けても喋れないのに、あの外国から来たどの国の人もね、しばらく日本にいるうちにものすごく日本語上手になられるでしょう。これね、僕ね、まあこの、うん、あの先週も上津さんが、まあまあ、歯の歯に衣着せずに言うんだけど、はい、僕もまあ言わせてもらったらね、やっぱりね、点数をつける英語教育、うん、これがまず間違い、うん、それからこれが正しいっていう教え方をするでしょ、うんうん、そうね、確かに、こう正しい英語ではこうですよと、うん、だからこういうふうに言いなさいって言う、そうそうそう、でこれがまず間違い、うん、だったらもう要するに、あの今ちょっと社会人の人にね、簡単な英語を今教えてるんですけど、その人たち、あの先週もその話になって、例えばその子供たちも言うんですよ、ニュージーランド行ってもし分からなかったら分かるまで聞きなさいって言うわけ、うん、パードンって言って、うん、何回でもそれ20回繰り返しても聞きなさい、うんうん、だけどもし例えば信頼さんね、うん、外人がいて、うん、外人に英語でね、うん、あの何か言って、うん、そしたら向こうが「は?」って言ったらね、うん、その時に日本人は何を考えるかって言ったらね、聞こえなかったんだと思わないわけ、あ、自分の英語を間違ってると思うわけ、うん、あー確かに、うん、多分これ 99.9% みんなそう思うわけ、うん、ただじゃあどう言っていやこの人に分かるんだろうって考えるわけ、うんうんうん、そしたらもうそこで頭真っ白になってもう続かんなるから会話にならない、うんうん、同じことをもう一遍言えば向こうはただ聞こえんかっただけかもしれない、なのにあのそれをもう勝手に解釈して、うん、あ、これ私の英語が間違ってるからこの人意味が分かんなかったんだって勝手にもう思って、うん、もうそこでもうね、じゃあ分からんもんみたいな、あ、もうだからもうあの努力っていうかその何とかしようという気力がないじゃん、ない、もう、うん、そうなくなっちゃう、ね、だから要するにそれが今までの日本の英語教育の弊害だと僕は思ってる、この偉そうなことこの言っていいかどうか分からんけど、でも私もそれはあの共感する。なぜかって言ったら、私すごくあの興味あの好奇心が強い子だったから、もう英語を習うことをワクワクして中学校へ上がった。今好奇心がないみたいに言われて今はもう好奇心で、うん、ワクワクしてあの中学校へ上がってたんだけど、うんうん、もう本当に英語が嫌いになりましたからね。それで高校に行ったらもっと英語が嫌いになって、うん、会話の時は良かったんだけど、もうグラマーの時間になったらもう最悪で、うん、でも本当に私ね、あの興味すごくあるのに英語が苦痛で苦痛で。だからね、あの今まあその今さっき言ったように社会人の人にね、それちょっと教えるのに、うん、いかに簡単に言うか、うん、英語なんていうのは。だからあの今本屋さんに行ったら中学英語であの喋れる英語とかっていっぱいあるんですよ、うんうんうん、だから要するに例えば映画の英語を見たって、うん、難しい英語で喋ってる映画なんてことはないわけ、まあ、会話ってのはもともと難しい単語は使ってないからね、うんうん、そのみんながねあの何学術論文を喋るわけじゃないんだから普通の英語なんてのはものすごく、ただし僕が思うのは日本人としていかにかっこよく喋れるかなっていうのを考えてもいいかもしれない。あ、それはステップアップしてからの話だよね、うんうん、いや例えばね、あの、うん、まあこのまま言った英語をうまく聞こえるためにはね、D とかね、T とかね、S とかね、P とかっていう音がうまく発音ができたら、これものすごくかっこよく聞こえるんですよ。例えば Good morning、
って言ったら、グッドモーニングって言ってるでしょ、うん、だから今グッドモーニングって聞こえてるでしょ、でも僕はグッドの D は発音してないんですよ今。グッドモーニング。で、モーニングって言って、最後の G も発音しない。言ってみてください。グッドモーニング。グッドモーニング。聞こえるでしょ、でもグッドモーニング聞こえるでしょ。あ、聞こえますね。でも、グッドモーニングっていうのと、グッドモーニングってどっちが濃いでしょ。でも絶対私、グッドモーニングって言うの。でも言われたら、確かにグッドモーニングって言った方が、なんかね、グッドモーニングっていうよりは、それからあとね、例えばね、Thank you って言われた時に、You're welcome って言うじゃん。これまあ習ってるから、You're welcome。言いますよ、昨日言いました。You're welcome っていうのは、なんか外人が聞いた時に、まあ、ええけどね、みたいな。いやいや、まあええけどね、ってそういう言い方はしてもええけど、そこまで。なんで、いや、一番かっこいいのは My pleasure っていうのが一番。My pleasure。喜んでってね。もし、You are welcome っていうのを使おうとしたら、そういう発音じゃなくて、You are welcome が、You are welcome を僕は使わないの。でも You are welcome がもう亡霊のようにここに使うの。だからそれが英語の教育の間違いだって僕は言った。今度から私 My pleasure って言おう。もう忘れる、でも帰ったら。いや、でもその方がかっこいいよな。 My pleasure。 それでね、発音もYou're welcome っていうよりも My pleasure の方がまだ、それね、まあ、うん、あと言えばその英語で言うと、そのイギリス英語とアメリカ英語ってあるじゃん、その感覚ね。で、アメリカ英語の場合には、そうそうそう、リエゾンしてるね。要するに、どっからどこまでが一つの単語なんやみたいな。とはイギリス英語の場合には、イギリス英語よく聞いたら分かるんだけど、ツとかね、ツとかっていう音がものすごい、ドゥとかっていう音がものすごいよく聞こえてくる。ところがよく聞いてると、イギリス英語っていうのはね、一つ一つの単語をきちんと発音してるんですよ。そうでしょう、うん、だからイギリス英語の方が本当は聞きやすい。はい、聞きやすい。だから真似、聞きやすいということはね、真似もしやすいんですよ、うんうんうん、で、言葉っていうのはモノマネなんです、現実に、うんうん、だから僕たちが大阪弁でね、なんでやねんっていうのも、これモノマネでしょ。ああ、そう、確かに、うん、これ僕たちが誰かから習って、なんでやねんって言うわけじゃなくて、うん、ただ吉本で見てなんでやねんって言うだけ、ね、で、あともう一つね、抑揚ね、あ、よけ、抑揚ね、だから日本人は基本的に抑揚がないんですよ、うん、あ、なるほど。だから僕のニュージーランドの仲のいい先生でね、うん、デイビッド・ギロンっていうのは、デイビッド・ギロン、日本語的に言うとデイビッド・ギロンっていうんですよ。で、議論だから、アーギュメントって僕がよく言うんだけど、うん、わかります?あ、今シャレじゃないけど、ね、議論ってのは日本語、はい、ね、それを英語に直すとアーギュメント、ね、ントで、ごめんなさい、ところがピンとこデイビッド、例えばデイビッドにお会いできますかっていうのね、例えば、Could I see David? デイビッドって言ったら通じない。これデイビッドが通じないの。ああ、じゃあデイビッド、デイビッド、デイビッド、ね、って言わなきゃいけない、うん、そのデイ、要するにこう、だから彼は僕は、まあ、そういうユーモアの分かる人間なんで、僕はいつも彼に、日本ではね、デイビッドって言って、こうやって横、出てこうやってデイビッド、抑揚がないからね、あ、ね、新谷さんってこっちでしょ。あ、新谷さんってのはね、うん、要するにアクセントがね、普通はまあ英語っていうのはアクセントがあるでしょ、うんうん、第一アクセント、第二アクセントがある、うんうん、それない、日本語は。あ、私映画を見よって、それに思う時があります。例えばサンキュー一つでも、なんか抑揚がね、日本人の Thank you とは全然違うので、ね、こう平らな音声とこう波のある音声だと、波のある音声の方が本当は人間言いやすいんですよ。だからみんなが海外行ったら、うん、Thank you とかって言ってるのに、うん、日本帰った瞬間にありがとうって言えないんですよ。これありがとうって言えない、言えない。だから今、まあ、これは一つは、もっと言えば日本に感謝とね、尊敬の念が今もう消えてるから、あ、余計に言葉として出てこないんだけど、うん、ないですね、はっきり言って。
ない、まあ、言葉としてない。だってありがとうございますとかね、あのっていう言葉を聞く機会はものすごく少ないのと、うん、一番僕が言いたいのは、例えばね、こういう、まあこの前もそんな広くないうち、はい、だから離婚できない、はい、待ってあげた、はい、待ってあげた時に何人が手を挙げて、うん、ありがとうございましたってやりますか。やらないよ今日本人、うん、これはもう感謝がない、待っていただいたっていう感謝がないわけだから、うん、例えばよく狭い道でね、お母さんが子供をね、後ろの自転車に乗ってこうやって来てるから、止まってあげた、うんうん、止まってあげたっていう言い方も良くないんだけど、止まりました、うん、だからこっちはまあ待ってもらったと思ったら、うんうん、こうやって頭でも下げればいいけど、うんうん、こういうお母さん本当にないですよ今。あ、そうなんだ。だから僕は今あの本当にあの生意気ですけど、ワンワードリスペクトっていうのを僕は今、うん、ワンワードリスペクトっていうのも、うん、とにかく広めようと思って、ニュージーランドの先生は一日に何回も言いますよ、リスペクトっていう言葉を使いますよ、うん、尊くですね、うん、だからあのね、この前も笑い話みたいな話、まあ、ニュージーランドの学校では卒業式の日に大体あのプライズギビングって言って、うん、要するに表彰式、うん、成績だけじゃなくてスポーツで優秀だった人もみんな表彰される、うん、まあ、もっといいのはこの前なんかある学校のプライズギビング行くと、ちょっと新勝者の方がいるんですね、うん、この子がいつも笑顔なんですよ、うん、だからその子が学校で、うん、あなたは毎日笑顔で来てくれた、うん、これは本当に学校のみんなを明るくしてくれた、うん、ありがとうっていう賞をもらってるわけ、うんうん、そうした時にニュージーランドどの賞をもらってもみんながね、本当にね、おめでとうっていう拍手をするわけ、うん、あ、冷めてないね今、まあ、おめでとうって拍手をしたら、うんうんうん、される側もおめでとう、うん、じゃあされた側どう思います。もしそれは本当にみんながね、うん、おめでとうってやってくれたら嬉しい、プラウド、誇りを持つわけで、それをやった方が、うん、そしたらみんなも、あ、僕もああなりたいって伸びるわけですよ、うんうんうん、今ないです。ところは、うん、日本はやっぱりバラエティーなんかのいろんなことがあって、うん、茶化す文化になってるわけも、ね、いいのもお前だけもらってからいいの、そしたら今頃茶化す対象になる。そしたらそうなった瞬間に、ね、いいのって言われた人間がもう一回そこに足したいかと思ったら絶対足したくないの。それはいけないよね。だから本当にあのね、ニュージーランドの場合ね、まあ、ニュージーランドだけじゃないよ、例えばニュージーランドの場合でもそうなんだけど、その今のプライズギビングと卒業式の時に、うん、次年度の生徒会長、副会長をそこで言う、うん、発表するわけ、うん、スタンディングオベーションですよ、みんな。あ、素晴らしいですね。よかったね、あなたがなったんだなって、うん、古き良き日本みたいね。だから、うん、そうそれをね、やっぱりそれを復活させないことにはね、うん、僕はね、うん、あの日本の今そうなったらね、やっぱり競争心も出てくるし、うん、やっぱり向上心も出てくるから、成績黙っててもよくなるんですよ、ね、そうなんですよ。だから最初に成績ありきじゃなくって、基本人間性ありきで成績が伸びるんだけど、今最初に成績ありきなので変なことになってて、だから要するに例えば科目、学科一つにしても、ね、うん、科目でもね、好きになったら勉強するんですよ、黙ってても。そうです、だからその好きにならすための努力を先生がした方がいい、うんうんうん、要するに教えるんじゃなくて、そうそう、みんなで楽しもうっていう気持ちで科目を教えれば、子供たちは黙ってても絶対勉強します。僕はこれはもうあの誰が何と言うと曲げるつもりはない。いや、まあでもそれは本当でね、あの大人でもそうじゃないですか、あの生き生きっていうか、自分のやりたいこととか興味のあるものとか心がそこにあるものについては頑張るじゃないですか。だからみんなね、やりがいとか生きがいとかってよく言葉使うのに、そうやりがい生きがいがあるからそれにのめり込むでしょ。そうだから、だからそのやりがい生きがいを持てるようにしてやればいいわけ。そうただそれだけのものすごく難しく考えた、ただそれだけのことなんですよ。あ、これやったら楽しいなって、そうそうそう、嬉しいなってなれば絶対頑張るって、子供たちは。だって大人以上に頑張るもん。いや、もう本当にそうなんですよ、うんうん、なんだけどさっき伊藤さんおっしゃったように、最初に成績ありきなもんだから、もうあのなんていうの、萎えてしまうんですよね。だって英語の授業ですよ、あい、なえなえ君今回24点とかで言われたのに、やるかいやと思いますよ。そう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 。でしかもあのもうその時点でも嫌いだったんですよ。今そんな先生おったんかな。いや、そう、まあ、まあ、そういう先生おらんにしてね。いや、あのね、今日なんでそんないびつな、いびつになるの。そんなことないと分からない。いやいや、だからそれはね、うん、その新谷さんね、それはちょっとね、私はだから一世代前の人間だから、
一世代ない、あなたいやでもね、あのあれ今日ちょうどたまたま回ってきた、うん、あの文章、職場の文章で、ね、ちょっとお腹空いたんでこれ食べてみる、モンスターペアレント、これあのコーヒーを入れてあげる、はい、っていうか、うん、あのね今日すごい面白くてなんかついつい喋りすぎましたけど、早もう10時10分です、もう過ぎた、やばい、はい、やばいんですけど、あのじゃあまたそうですね、でも本当にあのこういうお話は楽しいので、うん、またシリーズ化して、来月は僕本当にニュージーランドなんで1月3日に向こう行きますから、はい、ぜひニュージーランドが、あのニュージーランドに行っている日本のお子さんとかそういうね、あの人たち、ありがとうございます、あの出演もね、はい、いや本当に面白かったし、表参道らしく、なんていうのかな、やっぱりこう興味が、あ、そうそう、大事なお知らせをしておかないと、もう明日のことではあるんですけれども、行きます、英春先生の2個のクリスマスコンサートがゲバントホールで明日あります、3個もとても2個そうで、あのこの前広島駅があったんですよ、偶然ね、で、先生今日は演奏の会ですかって今日は終わりましたって、うん、もうね、本当に素敵な、もう世界レベルの方なんだけど、非常にあのなんていうんですか、控えめな方なので、ぜひぜひ皆さん一度あの聞いていただければもうすぐ分かります、ゲバントホールです、クミちゃんと一緒に行きます、ただあのあれです、あのニコンのその張先生だけじゃなしに伴奏されるピアノの福正さんがまた素敵なんですよ、なんで、私大好きだった、すごくね優しくて素敵なピアノを弾かれるんですよ、でも経歴見たらびっくり、ちょっとラスクをこぼしました、経歴見たら吸いながら食べてねってぜひどうぞ、もう素晴らしいあの腕の方なので、ね、ぜひ、はい、それじゃ あのちょっとお姉様締めていただいて、続きは締めない、締めない、締めていただいて、じゃ あの来月はあの、はい、本当にニュージーランドからなんですけど、はいはい、そうプロデューサー伊藤さんとか伊藤さんって、はい、時間を、はい、ちょっと4時間の時差があるん で、 そうです、ね、9時からやるとあの夜中の1時から1時から喋らないといけないんで、7時から、あ、じゃあ6時からだとどうなりますか、6時だったらいいですね、10時ですからね、向こうがね、あ、6時でも10時、あ、申し訳ないですね、でも、ね、10時、まあそれはいいですよ、ただね、本当言うとちょっとまあ、インターネットの環境の問題がある、からあれなんだけど、向こうのどっか風景が見せられたら本当に一番だったら、まあ、ゼバルタはあの映像を置いておくことができるので、あ、録画してもらおうか、だから伊藤さんが好きな時間に放送されて、それを残し、まあ、もちろんリアルで見られる人は、あのアクセスをしていただいて、で、あのそうでない方はあの翌日からあの今向こう夏ですから本当にね、いい映像、綺麗な、ね、いい映像を見せられると思うので、綺麗な映像を見たいですしね、あのさっき言った、いけばなをやって、まあ多分そこで篠木先生も書かれると思うんだけど、いけばなは日本からお見えになるんですか、うん、なんか草月流とか、うん、いやいや、そういう多分もっとあの斬新的な方だと思うんだけど、あの広島の方ではない、違います、でビクトリア公園っていうのはすごく綺麗な公園だし、あのそういうところをちょっとあのそうなると、まあ、カメラか明るいうちに撮るとも、もちろんもちろんそれはもうあの明るいうちにやる、ゼバルタにもう映像を、あ、今度本当に今晩送りますから、あの伊藤さんがあの放送されて、で、あの置いといていただいて、で、あの何時からし、あのしますっていうのをおっしゃって、例えば昼間見れる方は見ていた、あのリアルで見ていただいて、で、昼間見れない方はあの夜でもね、その映像、まあ確かにね、あの今夏の間は、来月は多分日が暮れるのが、まあ夜10時近くになるんで、そうなんですか、だからまああの8時ぐらいにやってもまだ明るいんで、8時だったら日本4時4時ですね、うん、まあ、でも3時にやって7時か、まあでも、見れる人は見れるし、で私たちは夜楽しみにね、あの見てもいいですから、そうそう、録画を見ればいいんだから、まあ、日本時間であのリアルに見たい人は日本時間で何時にアクセスくださいっていうのを言われれば、
あの書いておきます、はい、ちょっと向こうバタバタするので、またメール して、はい、待ち合わせなんだよということを、はい、わかりました、はい、それとみんなが見たら真っ暗でしたで、放送の手順は必ず今晩メールさせていただきます、はい、誠に聞きましたね、今ね、今晩、はい、残ってます、この3回目ぐらい、はい、すいません、もう必ずじゃ あ, あのプロデューサーは伊藤さんなので、はい、はい、じゃあということで今日の放送は終わりたいと思います、はい、では来週は来週は登場ですね、ですね、うん、今年最後の雪の登場、もうなんか怖いです、雪の登場で、いや雪の登場ってもう言っちゃいけない、私高速通っていくのに雪じゃない方がいいんですけど、いやもうだって今週末も明日から雪ですよ、でも今週末雪になって来週溶けたらいいなと、あのね広島市内じゃないんですか登場とか小原とか、ね、溶かしといてもらおう、溶かしといてもらおう、ね、高速はあの水流してますから、ね、大丈夫なんですけど、でも本当に気をつけていった方がいいと思いますよ、はい、うん、まあ、今年最後のじゃあ放送で、はい、で来年の第3週はニュージーランドからよろしくお願いします、ハバメリークリスマス、あ、ハバメリークリスマスって言うんですか、でもいいですよ、良いクリスマス、うんうん、あ、じゃあハバメリークリスマス、じゃあ、はい、失礼いたします、失礼いたします、わーい、ありがとうございましたって言いながらまだ流しています、うん、はい、それではレコードを。